若林さんがいてくれるので安心して前に出ることができます。どうにもならないことを若林さんのセンスで笑いに変えてくれてありがとうございます。若林さんのおかげでこれからも誰よりも高く飛べると思います。松田勘弁してくれよ。こんなもうクソバラエティでよ、お前すごいわ。泣いてないです。何よりのヒントになっちゃってる。泣いてない。泣いてないですという本人の言葉を信じ、最後のメッセージ送信へ。